こんなのいるか。危ないですよ、ヘルメットしないと。ヘルメットなんか俺に保険かけてどこが面白いんだよ。そんなこと言う割に足と腕ガチガチに守ってますけど。いや、ここはちょっと大事だから。あとこの耳栓、これもさせて。じゃあヘルメットもすりゃいいじゃないですか。いや、ヘルメットはいらないんだよ。ブロワー来い。なんかうちの遊園してるみたい。おお、すげえ。顔に違うかな。目的何だったっけ。一泊旅行だよね。中に結果の紙が入ってますから。入ってんだよね。どこまで行くんだよこれ。いや、でもカメラのところ東田さん映ってないですよ。大丈夫、怖くないですか。怖いよ。結果発表は一泊旅行で。はい、入ってます。1万人を超えてたら一泊旅行ですから。やばいですね、東田さん。天井はちょっと近づいてきてますよ。やばい。っていうかこれ、滝田さんもやばいですけど、後ろにいるブリフなんで自分でやってるんですよ。自分ですよ。やばいっすよこれ。ちょっと本当ないんだよ。これ落ちたら落ちたらやばいっすよこれ。部屋の中パンパンになってますよ。うわー、すげえ。やばい。うわー。やばい。うわー。よっしゃー。バウンドしたよ。結果は。お、結果この中に。
12384人やったー。ゴーってことはブリーフ団と一泊旅行。コロナもありまして、いろいろ時期とか場所とかは考えなきゃいけないんですけども、ちょっといいタイミングでいいところに行ければなと思っておりますので。よっしゃー。どう伝説残したぜ。一泊旅行行ってくるぜ。ありがとな、頭のおかしいやつら。1万人以上登録してくれて